街角を通りかかった男性は、道端に落ちている白い毛玉のようなものに目を奪われた。好奇心と義務感から、彼はその様子を探ろうと近づくが、その毛皮の外見の下に隠された真実が、想像をはるかに超えるものであることに驚いた。小さな町の工業地帯の中心に、あまり知られていない世界が存在し、そこでは野良猫たちが孤独に暮らしており、困難と試練に満ちた生活を送っていた。幸い、この地域の労働者たちは心優しく、野良猫たちの命を静かに見守ってきた。しかし、突然の寒波の急変により、猫たちは生死の境をさまよい、ただでさえ脆弱な状態に新たな危機をもたらした。吹雪の後の最初の朝、銀色の世界は清らかで静寂に包まれ、男性が雪景色の中をゆっくりと車を走らせた。そんな時、彼は珍しい光景に目を奪われ、道端に、ケムクジャラの氷雪の丘が、まるで自然が作り出した壊れやすい芸術作品のように、かすかに震えながら生命の痕跡を見せていたのだ。男性の車が近づくと、雪の中の生命は乱されたように感じたが、その反応はすでに極めて弱く、かろうじて丸くなり、厳しい寒さの中で最後の暖かさを保とうとしていた。男性は深く心を打たれ、慎重に道路脇に車を止め、何が起こっているのか確かめるために車から降りることにした。カサカサと音を立てる新雪を踏みしめながら、一歩一歩が重く感じられ、近づくにつれ、それは自然が作り出したものではなく、容赦なく吹きつける風と雪で固く凍りついた哀れな子猫であることが判明した。寒さを防いでくれるはずの長い毛皮も、霜のせいで重くなり、窮状をさらに悪化させていた。子猫は硬く丸くなり、ほとんど活力を失い、助けを求めて泣く力さえなく、なすすべもなく横たわって運命の審判を待つしかなかった。男性はもう時間がないこと、そしてこの弱い生き物に生きる希望の光を与えるために、すぐに行動を起こさなければならないことを知っていた。彼は風雨にさらされた小さな生き物を腕の中で抱きかかえ、一歩一歩慎重に歩みを進めた。寒さが吹くと心を貫きそうになったため、男性は素早く車から柔らかいタオルを取り出し、そっと丁寧に子猫をその中に包んだ。そして、この儚い命への限りない気遣いに満ちた動作で、ゆっくりと車に乗り込んだ。車内で男性はすぐに暖房システムを作動させ、子猫に一刻も早く暖かさを届けようと、温度を最高レベルに上げた。閉ざされた空間にゆっくりとぬくもりが流れ込み、外の寒さとは対照的に、まるで居心地の良い楽園を作り上げるかのようだった。時間が経つにつれて、子猫の体を覆っていた氷のような霜は徐々に溶け始め、本来の姿を現し、柔らかな毛並み、繊細な手触り、そして固く閉ざされたままのまぶたに生命力がみなぎった。シェルターの暖かさの下で、子猫の体は安心と希望を感じているようで、もう震えることもなく、呼吸も次第に安定してきた。男性の目は子猫から離れることはなく、心は期待と不安でいっぱいだった。子猫が完全に生き返るのを待ち望むと同時に、この小さな命が生き延びることができるのだろうかと心配していた。寒さとの闘争の中、子猫は非常に衰弱に見え、男性は時間がないことを知り、携帯電話を取り出し、地元の有名な動物保護団体に連絡した。それからすぐに、手遅れにならないことを祈りながら、近くの動物病院まで一緒に車を走らせた。丁寧な診察の後、獣医は悲痛な事実を明らかにし、厳しい冬に負けそうになったこの小さな生き物は、まだ生後半年しか経っていなかったのだ。一体何が理由で、この寒く雪深い土地に、何の理由もなく捨てられたのだろう。さらに心を痛めるのは、長時間の露出と重度の凍傷のため、子猫の尻尾は切断を余儀なくされたことだ。これは凍傷の悪化を防ぎ、命を守るために行われた処置であった。しかし、そのような不運な運命に直面しても、子猫は驚くべき従順さと強さを見せた。男性の抱擁の中で、子猫は少しも抵抗や不快感を示さず、まるで見知らぬ人が新しい生涯のチャンスを与えてくれていることを感じ取ったかのように、その信頼と依存は静かだが強いものだった。幸いなことに、数時間にわたる手術の後、子猫は無事生還した。男性は子猫をそっと撫でながら、多くの不幸を経験したこの子を家に連れて帰り、愛情に満ちた温かい環境を与え、心の傷を癒すために最善を尽くそうと心に誓いを立てた。同時に、ニカという新しい名前をつけ、この名前は子猫の生涯の新しい章の始まりを象徴しているだけでなく、未来に対する男性の希望でもあった。かつて雪の中で必死にもがいていた小さな生き物だったニカは、今では男性の愛情に包まれ、希望と愛に満ちた新しい生涯を歩もうとしていた。2週間が経つにつれ、ニカは丁寧なケアと優しさに包まれ、過去から完全に解き放たれ、
猫本来の生命力を取り戻した。まるで第二の生涯を与えられたかのように、彼女は非常に生き生きと活動的になり、無限の好奇心と周囲の世界を探検したいという欲求に満ちていた。光と影を追いかけようが、男性の手から飛んでくるおもちゃで狩りをしようが、ニカはいつも夢中で、そのしなやかな姿はジャンプの旅に限りない活力と喜びを感じさせた。今日、ニカは生後8ヶ月の子猫になり、彼女の生涯は予期せぬ吹雪によって完全に塗り替えられて、そして死の淵から引き戻され、愛とぬくもりにあふれた幸せな家族に出会った。ここには寒さも絶望もなく、ただ限りない愛と世話があり、暖かい太陽の下で命の花を咲かせることができた。特に嬉しいのは、凍傷のために切断せざるを得なかったニカの尻尾が、成長するにつれて彼女の独特の魅力の一部となったことだ。本来の大きさより少し短いが、それを覆う柔らかくて長い毛は形のなさを巧みに補う天然の飾りのようだった。彼女が楽しそうに走ったり、優雅に振り向いたりするたびに、その小さな尻尾は体のリズムに合わせて緩やかに揺れ、まるで命のたくましさと美しさを静かに語りかけているかのようだった。今、ニカは温かさと安心感で満たされ、冬の寒さや孤独の暗さを恐れる必要はなくなった。男性が彼女に与えてくれたものは、雨風から身を守るシェルターだけでなく、安心して寄り添うことのできる愛に満ちた家なのだ。愛とケアの下では、どんなに小さな命もまばゆい光を放ち、過去の苦しみはやがて過去となり、未来は温かさと光で満たされるのだ。それ以来、ニカは幸せの抱擁の中で年月を謳歌し、彼女の物語は全ての不幸な命にインスピレーションを与えるものであり、愛と配慮があれば、どんな命もその限界を超え、素晴らしい特別な生涯を送ることができることを証明しています。最後までご視聴ありがとうございました。お気軽にコメントしてください。よかったらチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。